日本を代表するコピーライターをゲストに、コピーの話はもちろん、さまざまなテーマを新しい視点で。東京コピーライターズクラブプレゼンツ、コピーライターに聞けポッドキャスト。今回のゲストはコピーライタークリエイティブディレクターの市倉博さん、ナビゲーターは TCC 会員の木村亜希です。市倉博さんの第2回目です。今回もコピーと文学というテーマでお話ししていただきます。はい、前回僕らが大変に敬愛するコピーライター土屋浩一さんのお話をしましたが、実は去年でしたかね、土屋さんの言葉の遊び場っていう2冊の本が出まして、それを編集されて、発行されてる、糸井重里さんという、僕らにとっても先輩で、この糸井さんがですね、本当に土屋さんのことを敬愛されていて、で今ほぼ日にね、その土屋浩一特集っていうのをね、やっていて、いろんなコーナーがあって、はい、とても面白くて勉強になるんですけど、その中にほぼ日のね、土屋浩一特集の中に触る言葉の秘密っていう、糸井さんが土屋さんについて、語られている、これがですね本当に勉強になりますので、身につまされるというか、僕らも反省しなくちゃいけない。どうしてもコピーというね、型にはまりがちなの でそこでな、どんなに土屋さんの言葉というのが自由でしなやかだったかということをね、改めて気づかせてくれる、コーナーがあります。で、そういう糸井さん自身も、皆さんよくご存知のように、さらにその言葉の表現をね、フィールドを広げていった、で、おいしい生活をはじめ、おいしい生活まで広げられちゃうと僕らはもうとてもついていけない追いつけない気がしますけれども、そういう糸井さん、その糸井さんと、じゃあ、文学っていうことでもないけど、なんかそういう観点で、何かないかなと思ってみたんですが、まずね、初期糸井重里っていうのがありまして、糸井重里研究、はい、でね、糸井さんについては、美味しい生活をはじめとするね、有名なコピーがいっぱいあって、僕らはそういう、粗大金字塔っていうふうに思ってますけど、その糸井さんがはコピーライターを始められた頃でもないか、糸井さんの名コピーっていうと、たくさんみんなね、思い浮かぶと思うんですけど、初期糸井コピーって、長いキャッチフレーズっていうのが、これが結構ね、すごくユニークで、だったんですよね。例えばこれ、ウェルジンというジーンズのあれですけれども、君と初めてあんなことになった頃、まだこのジーンズも恥ずかしいほど青かった、暗がりでゴワゴワ音なんかしちゃってさって言って、ウェルジンのロゴが入ってるだけの、普通僕らはこういうの書くときに、キャッチフレーズをつい書いてボディコピーを書くとか、あればキャッチフレーズ1本だけなんだけど、ちょっとこうなんか なんていうの、型破りですよね、こういうのとかね。それからこれはJプレスっていう、これもファッションの広告ですけど、いわゆるトラッドな、アメリカントラッドな、でそれを若者向けにの雑誌に出ていたコピーだと思うんですけど、例えばこれもボディコピーがなくて、こういう長いコピーです。スポーツ観戦で下品なヤジを飛ばすとき、地下鉄やバスで座席の奪い合いに加わるとき、女性に対して暴力を振るうとき、男の友情を裏切らなければならないとき、いかがわしい場所に出入りするとき、人生に希望を失ったときには、ごめんどうでも私たちの誇り高いスーツを脱いでいただきたい。旗の人々に宣伝が嘘だと思われてしまいますから、私たちは J プレスですっていう、
まあ、ボディコピーってボディコピーなんですけど、長いキャッチといえば長いキャッチ、はい、普通もうちょっとこの半分ぐらいでやめるかなっていう感じですけどかっこいいですね、うん、かっこいいですね。で、まあ、こういうのが、まあ、糸井さんのね、だから、まあ、まあ糸井さんの文章力って今更言っても、はい、あれですけども、もうさすがだなっていう感じですね。でそれからあと、まあそうですね、糸井さんといえばあと、まあ、西武百貨店のいろんな、はい、あのキャンペーンコピーも有名ですけど、新潮文庫、まあ、これはちょっと文学に触るかなと思って、はい、で新潮文庫の中で、井上陽水さんがタレントとして出ていて、自慢ではありませんが井上くんも太宰でしたっていう、でこの太宰っていうところが、まあ太宰治ですけど、はい、これが、カタカナで太宰ってなってるんですよね、はい、でここもね、こうにすることによってなんかすごくこうなんか口語的になるっていうか、はい、うん、太宰治でしたじゃなくて太宰でしたって、それはカタカナっていうところね、それがとてもまあさすがだなっていう感じでしたし、はい、でもう一つさらに言うと、この時の新潮文庫のショルダーコピーが、想像力と数百円っていう、はい、でこれがですね、本当にこのコピーはプロのコピーライターをうならせるコピーなんですよね、はい、で実は、コピーライター10人で日本のベストコピー500っていうのを選んで、はい、まあ、そういう本を出したことがあるんですけど、この時の第1位が、みんなで選んだ第1位が、美味しい生活で、はい、その次が第2位がなんと想像力と数百円で2位だったんですね。2位だったんですね。でこれ普通の人が日本のベストコピーで投票したらここまで上がらないし、記憶にも そうですね、そこまで残ってるコピーじゃないかと思うんですけど、でもねこれもね、本当に文庫の価値を言い切って見事な、まあ、僕らはその短い、糸井さんはかって長い長いキャッチフレーズを書いてたと言いましたけれども、まあ、そういう手もありますが、やはり僕らの仕事の基本としてはその価値とかそういうものをいかに短くピシッと言い切るかっていうようなところにもあるとすれば、このやっぱり想像力と数百円っての中に、まあ、文庫の価値とか良さがね、凝縮されてる、凝縮されてますね、7文字ですね、うん、でね、はい、またなんかネタ探しをするわけではありませんけど、はい、何か確かチャップリンのセリ映画の中かのセリフかなんかで、はい、人生で大切なものは、うん、勇気と想像力とわずかなお金だっていうようなのがあるらしいんです、はい、僕ちょっとあれなんですが、はい、何にあったかちょっと覚えてないんですけど、想像力って入ってる、うん、ただね、想像力わずかなお金でもね、想像力と数百円ですよ、はい、やっぱり、まあ、これは多分、まあ、ヒントになったというよりはたまたま似たような言葉じゃないけど、はい、そのチャップリンの言葉の名セリフの長さに比べて、はい、特に若い人にとってね、想像力と数百円があれば、はい、なんか人生楽しくて生きていけるみたいなね、はい、人生充実できるみたいな、そんなことをまあ言い切った言葉として、うーん、ね、すごいと思いますね、はい、市倉さんはじめトップクリエイター10人が選んだ日本のコピーベスト500宣伝会議社より発売中です。コピーライターに聞けでは皆様からのご質問ご意見を募集しています。コピーライターに聞いてみたいことや番組への感想などぜひお寄せください。宛先は podcast@tcc.gr.jp、 メールをいただけますとチーム一同大変嬉しいです。この番組は東京コピーライターズクラブがお送りいたしました。東京コピーライターズクラブ、通称 TCC は東京を中心に日本全国で活躍するコピーライター、CM プランナーの団体です。